今回は松本潤さんと大倉忠義さんの相性を鑑定しています。相性診断の画面から松本さんを呼び出します。次に大倉さんを呼び出します。2人の診断を実行をタップします。2人の間には環合が1つあるので仲が良い関係です。十二運は同じ権禄を持っているので価値観が一致しやすいです。大倉さんの長古用人水の戸が松本さんの命にありますので、大倉さんは松本さんによって運気が上がることになります。日主の対比は松本さんの日主カノエから大倉さんの日主キノトを見ると正財、大倉さんの日主キノトから松本さんの日主カノエを見ると正官、お互いに相手を本命と感じます。正式な相手であり本気な関係です。旧ジャニーズのグループの場合と同様に日主の関係を考えると非常に良い組み合わせであると思います。今回はここまでです。